どうも、レイピオ TV のレイピオです。ということで、今回もバイク紹介していきたいと思います。で、今回紹介していく車両なんですけれども、ホンダの CBX125F ということでね、今回こちらのバイク紹介していきたいと思います。で、こちらのモデルなんですけれども、1987年式のモデルとなっております。それではマフラーの方から紹介していきたいと思います。こちらのマフラーなんですけれども、純正のマフラーとなっております。で、こちらの反対側を見ていきたいんですけれども、2本出しというマフラーになっております。とても珍しいタイプなんですよね。普通のマフラーは1本出しなんですけれども、こちらの車両は2本出しということで、とてもかっこよくなっております。はい。で、フロントの足回り見ていくんですけれども、こちらはダブルディスクブレーキとなっております。で、フロントは16インチとなっております。そしてこのホイールがですね、コムスターホイールというね、結構珍しいホイールとなっております。これ全部アルミ製でとてもかっこよくなっております。で、こちらのフロントフェンダーは純正のものとなっております。で、ヘッドライト周り見ていくんですけれども、黄色に変わってありますね。こちらはマーシャルではなく車外のヘッドライトとなっております。で、こちらのウィンカーは純正のものとなっております。こちらのウィンカーステーも新品に変わっております。はい。で、ハンドル周り見ていくんですけれども、こちらのハンドルは純正のものとなっております。セパハンになっててとてもかっこいいんですよね。こちらのミラーも純正のものとは変わっておりまして、車外のものとなっております。丸くなっております。で、こちらの燃料計がありまして、タコメーターがあります。ということで、この3つあるのがかっこいいですよね。大体2つなんですけれども、このバイクは3つあります。燃料系があるのがとても便利で、すごくいいです。はい。で、全体的の外装を見ていくんですけれども、とてもかっこいい外装となっております。タンクが白のメインの赤ラインが引いてありますね。で、サイドカバーからテールカールにかけて黒で赤のラインが入っております。で、こちらにロゴもありますね。めちゃくちゃかっこいい外装ですね。こちらのシートは純正のものとなっております。で、あんこ抜きもされており、めちゃくちゃかっこいいです。はい。で、エンジン周り見ていくんですけれども、空冷短気筒の4バルブの RFVC エンジンを搭載しております。このね、味が出た感じがまたいいですよね。で、こちらエンジンの反対側なんですけれども、チョークの位置がとても珍しい場所にあります。これなんですけれども、これを下に引くことでチョークになって、で、これがね、オフの状態となっております。普通はここにあるんですけれども、ハンドルの左側に。珍しいですよね、ここにあるのは。はい。で、次にリアの足回り見ていきたいと思います。後ろのタイヤにはね、ディスクブレーキがついておりませんということでね。で、リアは18インチのホイールとなっております。こちらもコムスターホイールとなっておりますね。で、こちらのサスペンションは車外のサスペンションとなっております。とてもかっこいいですね。このなんか丸ゾッキ風みたいな感じで渋くなっております。こちらのウインカーも純正のものとなっております。リアフェンダーも純正のものとなっております。で、こちらの持つところですね。タンデムバーというんですけれども、こちらも純正でついております。反対側もついております。はい。ということでね、こちらの CBX125F にまたがらさせていただきます。失礼します。めちゃくちゃ軽い。やっぱり 125cc なだけあってとても軽いっすね。これ小回りとか効きそうっすね。で、175センチで足の感じはこんな感じですね。ベタつきっすね。で、フォームはこんな感じです。じゃあ、それではエンジン指導の方をしていきたいと思います。失礼します。こんな感じとなっております。純正マフラーとは思えない音がします。はい。ということで今回はこちらの CBX125F を紹介させていただきました。とても渋くてかっこよかったです。ということで今回はこの辺で終わりにしていきたいと思います。チャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。